さあ皆さんこんにちは。天下分け目の戦い、これに勝った方が優勝。チーム分け引き続きこちら。マップ変えます？ゲスト新里浩太さん、お願いします。マップ変え、慣れてないところいきなり、なんかあ、じゃあご要望リクエスト、リクエストございます。あのなんか通信センターみたいなの、オーバータイムか。オーバータイム行きましょう。オーバータイムどこ、ウェア。あ、オーバータイム広すぎる。いやー、大丈夫。何？私が的にどこアラートに最適化されている私のプレイが割とそのアップバンク内で盛り上がってたのはドッグデイズですね。ドッグデイズだよ、ね、あ、構造が分かりやすくて、うん、でそんな広くもなくっていう感じなのでよろしいでしょうか。はいはい、じゃあここで作りますね。オートバランス切ってタイムリミット10分で、さっき汗かいちゃったから今作っておりますので少々お待ちください。結構ね、ドッグデイズのバトルは面白いですよ。面白いです。そうですね、あのなんか屋上みたいな、ああそこか、屋根の上みたいな。そうまあドッグデイズからな、ロケラン当たるかな、ロケランベースで。いやもうロケランで行こうよ、ロケランで。ロケランベース、いや結構ここロケランマップですよ。本当ですか。え、結構ロケランマップです。顔出したりするんで、うーん、あの屋根のとこで。今回その新里浩太さんゲストで招いた多分最終回でございますけれどもね。ですかね。どうですか、一番成長を実感してるのはマックス村井ですか。なんですかそういうなんか意識を植え付けたいんですか。今ゲストいらっしゃってる関係なかったですよ。俺が上手くなったっていう話。今村井画面ですしね。じゃあいいでしょうか、行きましょうか。はい、やりましょう、行きましょう。新里さん勝ちましょう。お願いします。じゃお願いします。このヘッポコ2人をギャフンと言いましょう。何がヘッポコですか。弱橋をギャフンと言わせましょう。私新しくなったのはこの武器ですよ。セッティングはこれでございます。正しく横向きを捉えれば、ん、装備してみて、どこだ。なんかすげえ影の具合なのか、すごい漆黒なんですけど、なんだね、これ何なの。結構ね、辛いっすよ、ロケラ。ついていくよ。なんかでかいよ。走んの、私は後ろにいるよ。すげえ遅いんだけど。いや僕割とちょっと進みましょう。銀行強盗みたい。私の格好、銀行強盗みたい。撃っちゃえばいい。まだっす。見えたら撃ってください。見えたら撃ってください。牽制で。牽制で来ないっすね。ロケラ持ってる。来ない。皆さん、ロケラ持ってる可能性が。おーし。いや、左にいるかな。突っ込む。僕、見に行きましょうか。え、突っ込んじゃいます。あそこ、分かれていきます。やっぱ、いねえな。3分4分はフリープレイする？皆さん、こっちから。いた。上にいる。この狭い部屋ではロケランは結構。どこ？見下そうっす。おお、すげえ撃った今。やべえ、なんか本家来たんじゃない、本家。しかも相打ちしてる。え、違う、今俺ロケラン使ってない。なんで僕が撃った。ロケランいるー。僕が撃ったけど、盛大に外したんだよ。待った！ナイス！誰。え、2人いた。え、リスポーンしてすぐ来たんですか、もしかして。これ、ちょっとなぁ。あ、痛い。あ、としてないです。しょうもないです。今のしょうもないです。いや、確かに今のは私が悪かった。戦場で棒立ちになっていた。棒立ちになっていた。的が。リロードしていたんだ。あ、痛い。いやぁマジか。うるせぇよ。え、うまい。ロケラン力が全然まさになんかドッグデイズという感じの2人の叫び声だったぞ。カフェでロケランやってたんですね。カフェロケしてたんですか。カフェロケしてました。あれとりあえず撃ってみた。やっべやっべ、ちょ、私のいないところで戦いが進行している。誰かが倒なんで今ので負けんだよ。ナイスナイスナイス。なんでそんなちっちゃい。ナイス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 。よしよしよし。ちょっとガンガンいきません。ガンいきません。赤い。ガンガンいきません。え？ガンガンいきましょう。お。よしよし。今後ろから撃たれた。いや。撃てる。え？ロケット？ロケランで仕留められましたね。あ、新里さんがロケラン持ってかけてった。ありがとう。かけてった。ありがとう。マジでかけてってる。右っすね。あ、正面っす。あ、左にもいるのか。あ、ナイス。結構、弾多い。よし、うわ。しゃ。え、うそ。ナイス。相打ち狙いました。ナイス。ナイス、ナイス、ナイス、ナイス。え、僕の方が、ちょっと早かったかなって思ったんですけどね。スーパー早かったですね。キルって出てから死にましたもん、僕。はい、え、死んでからキルって出ました。そう。
すげえ玉の名残でしょ。そのね、打ち出されてから発射されるまでのあれですよね。そうそうそう、0コンマ何秒の間のこう、ロケランなんてそういうのめっちゃありますからね。左、左どうすか、いないっすか。あ、いや、後ろだな。爆発音。そしたら、僕がこれ投げて、あれ来ない。もう一発投げちゃう。爆発音。そして弾をばらまく。あれ、皆さん、助けに来てください。どこにいるんだ、今。そっちの戦いが起こってるのか。そっちちょっとやっといてくださいよ。ここの下にいますよ、ここ。下？助けに行くぞ。あ、同じこと考えてた、なるほど、うん、もういないかもしれないです。もういないっす。いないか。回り込まれるんで逃げましょう。回り込みました、もう。すげえ、新里さんがプロいぞ。もう回り込みました。今、もうちょっと早く倒せてたと思う。やばい。うわくそ。ちょっと私の体がやっぱりアラートに結構最適化されてる。死ぬのが攻めんだよなぁ。くそー。よしよし、行くぞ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 。あぁ、マジでマジでマジで。トシさん、ファインプレイすぎてやばい。何それ、何それ。ナイスタイミングで上がってきてくれましたね。あれって多分覗いてないですよね。弾打てなかった。え、覗いてないです。覗かないで、だいたいこの辺で当たるだろう。もうブッパですよ、はい、ブッパ。カフェロケしてたんで。カフェロケ。カフェでロケなんですね。クソ、私の画面になった途端に私いいとこないじゃないかよ。それがね、実力ってもん。今ちょっと撃ってみた。足元にすごいロケットランチャーの。ロケットランチャー撃ってみた。すごい足元に飛んでたよ。ユーチューバーみたい。ドキドキしてる。画面が赤い。ドキドキしてる。それあれですよね、心臓の高鳴りとかじゃなくて単純にドクドクしてるんですよ。あー、後ろから。あっ、私は音…え、ナイス、新里さん、ナイス。やばいやばいやばい、めっちゃロケランに何回やられたの。ロケランでこんなに対応できるものだった。うわ、全部ロケラン。全部ロケラン、すごいな。今行けないと思ったんだけど。やった、おっしよしよし、ダブルキルダブルキルダブルキル。やべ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 。しかも今ナイフだった。ナイフ。村井さんはナイフです。ちょっとリコンがします。やべ。やべ。逃げる逃げる。そう。まとまってるんで。まとまってるんでロケランで。ロケランで。いやでもこれ負けてんのは多分 iPhone でやってるからだろうな。よし。ロケラン嘘。え？よし。ロケランを外すことがそうです。この距離で。行こう。よし。あーくそー。持てよ持てよ。やべやべ。持てよ。待てよ待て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 。この距離は外さない。あ、後ろだ。待ってよ。あった、切り替えてた。さすがにロキさんの弾が。待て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 。ノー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 全然わからない勝負。ゲストに花持たせろよ、ゲストに花。うわ、ひでえひでえな。構図的にこっちの方が不利。ガッ、どこだ。やべえ、ミニマップ見てなかった。どこだ。いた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 。やべえ、撃っちゃった。新里さんがね、やばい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 、イモり始めてる。ここがここが、うわぁ、なんでやねん。ヘッドショット。嘘だ、切り替えてそんなすぐ当てられるんですか。いや、すごいな。ちょっと待って、でも勝ってる、まだ勝ってる。後ろいますけど、ね、嘘嘘だ、嘘だ。ブラフブラフ。 It's me トシ君、 It's me 今 It's me。 2人で、あ、痛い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 。嘘、これで倒せないのマジで。逃げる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 。サンキューナイスサポート、超サンキュー。もう死にかけてた死にかけてた死にかけてた。今回高橋トシチーム、だんだんチームワークできてきました。できてきた、すごい良かった。今のは本当に助かった。今回ね、僕が足引っ張ってる。さあ、ここで合流だ。それしかねえ。こっち、多分ここの上からいつも来るんで。
さすがにもうそれはない。あーやべ、ナイス。あ、横から、うぅー、シャーシャー、ナイス。やられてる、そマジか。マリさん、あの弾、あのロケラの弾がナイス。よし、チャンス、チャンス、チャンスだ、今チャンス、今チャンス。上からマリコ。あ、これマリさん、あ、違うよね。俺が狙われてる。ナイス、ナイス。リスポンジンか、リスポンジン。僕まだ、あ、広場、広場、広場、あれ、ちょっと待って。さあ、誰か来い、広場。やばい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 、広場に来い、広場に。なんであれで負けんだよ。あー、いっぱいいる。いっぱいいる。なんであれで負けんだよ。逆襲する、逆襲する。さあ、覗け、よし、わよし、よしよしよし、あ、よし、うるせえ。会社の他の人の目を考えろ。なんでそんなコメント、なんでその視聴者側のコメントするんですか。もうちょっとロケラのリロード早く。もうね、管理部がね、うるせえって言ってるよ絶対。マジっすか。うん、でも村井さん、あ、ちょっと、ちょっと、あー、なんでー、やったやったやった今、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 戦いが。あの、こっちはこっちですごい戦いをしてた。村井さん、あと2機で見えるか、見えるか、見えるか、見えるか。やばい、これは不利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 、逃げる逃げる。で、絶対ロケランでしょ。バレた。ほら、ほら。後ろからトシ君にやられた。やべ、しゃあ、しゃあ、3キルついた。ナイス、これ逃げ切っただろ。よし、逃げよ。走る雲の、なんでそれが出てくるんですか。俺たちの方が追いかねー。よっしゃー、結果見ましょう、ドン。19キル、19キル、すげえ、半端ねえな。私がちょっとな、最適化されたアラートじゃなかったからちょっとこれぐらいだったけど、それでも8だからね。いやー、新里さんいい仕事したな。このガンダムのチームワークできてく感がいいっすね。勝ったね今回。何もできなかったわ僕。じゃあまた高橋君とトシ君はね、次回もうちょっと修行してから挑んできてもらおうかね。次は僕 iPad 持ってきますから。デバイスのせいにしてる。デバイスのせい。てかそうだ、今日10キロずつね、両手に重りを乗せたまま戦ったから負けたみたいな。そうですね。いやー、いい勝負だった、いい勝負だった。超悔しい。新里さん、はい、今日なかなか2連勝ということでいい気分で帰れるんじゃないですか。ちょっとぜひとも何か、ね、何か一言いただいて。なんかハンデもなくこう戦えたっていうのがいいですね。これで勝てたっていうのが気持ちです。ただウェルカムパーティーちょっと悔しい。ウェルカムパーティー微妙にもうちょっと頑張ったら勝ってた可能性すらあるからね。ちょっと怪しかったっすね。ちょっと怪しかった。じゃあ一応聞いておきましょうか、敗者の弁も。あの端末が、はい。協力プレイをして2人で行って2人やられるっていうこの悔しさ。そう、あれがね、あれがやばい、あれがやばい。2人で行こう、2人で行こう、ドーン。ドーン、2人ともバーン。本当にドーンですからね。あ、はい、これまたちょっと新田さん、またなんか来週とかに近い。タイミング近い。来週は近いよ。僕全然明日とかでも全然ないですよね。全然ないです。ちょっとまたぜひお願いします。本当に次回また再戦を誓って別れるのであった。はい、じゃあこの度皆様ありがとうございました。そして新田さん、また遊びに来てください。ありがとうございます。ありがとうございました。皆さんこんにちは。こんにちは。2014年我々は富士山を登りましたが、2015年、夏に何をするのか、今年はですね、我々自転車で2日間生放送しながら箱根を越えます。すげー面白いよ。このままダイエットしてます。無謀なことに挑戦することになってしまったんじゃない。俺は絶対に諦めない男だ。
皆様ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録がまだお済みではない方はぜひともチャンネル登録をよろしくお願いいたします。アップバンクではマックス村井チャンネル以外にもいろんなチャンネルをやっております。ぜひとも合わせてご覧くださいませ。また、ニコニコのマックスムライブではさまざまな生放送をやっております。毎週月曜日と木曜日には定例放送もありますのでそちらも合わせてご覧くださいませ。ではまた別の動画でお会いいたしましょう。さよなら。